こんにちは、ココです。昨日は雨がたくさん降りました。多肉たちは雨をたっぷり吸ってぷっくり大きくなったようです。リングアス、カンカン、レインドロップたちは三姉妹のように同じ色になっています。茎からは小さい芽がいっぱい出ていて、これを全部大きくしたいです。ベニチゴはお花が咲きそうです。ヘヒギョレンはお花がちらほら。胡蝶の舞のつぼみもだいぶ膨らんできました。お花が咲くのが楽しみです。プレディンツェです。苗が小さくなってしまったので植え替えます。植えた時はモリモリだったのですが、真ん中の苗が成長点がなくなりカットしたので寂しくなりました。バラバラになるようです。ポットで養生します。もう少し大きくなってほしいです。かわいこちゃんの鉢にはこのマッコスを植えようかな。表面に枯れ葉がいっぱい落ちています。この鉢はこの女の子の中が空洞になっていて土が入ります。その中に培養土を詰めます。根っこが栄養を求めてこっちに伸びてくると思います。マッコスの根鉢は崩さずに入れます。表面に培養土を足しました。マッコスは丈夫なのでお水さえあげていれば大丈夫でしょう。この女の子の表情、いいですね。
肉の森さんの鉢です。こんな感じで賑やかになりました。トランペットです。これは閉まっていい感じですが、植え替えようと思います。色は綺麗になっていますが、少し小さくなっているようです。子株もたくさん出ているので大きい鉢に植え替えます。プレステラ105に培養土で植えます。子株を大きくして増やしたいです。トランペットピンキーはもっと赤いですが、トランペットのこのピンクも可愛いですね。3つがギュッとくっついてふっくらしています。3つに分けてもいいのですが、もう少しこのままにします。この子をブレンド土でお家の鉢に植えます。この鉢も多肉の森さんでお迎えしました。水色がとっても綺麗です。可愛いですね。ここの土が気になるので飾り石をのせます。ちょうど水色の飾り石を持っています。ダイソーグラスサンドです。飾り石は多めにのせた方が綺麗です。お水やりをしていくと下の土が出てきたりして汚くなります。本当はもう少し土が少ない方がいいですね。でも頑張って飾り石を持っています。できました。可愛くなりました。トランペットピンキーです。これはなかなか大きくできないんです。ああ、根っこが死んでしまっていたようです。お水が足りなかったようです。培養土で植えてお水をたっぷりあげたいと思います。
スパイダーウェブです。この猫のカップはいただき物です。黒猫の裏は三毛猫、可愛いです。お菓子屋さんの器なので底穴がないのが残念です。お花はすごく可愛いんです。名残惜しいですが、そろそろカットしようと思います。根が回っています。根鉢を崩して植え替えます。スパイダーウェブは夏にダメになったものもあるので増やしたいです。培養土で植わっていますね。この子も瀕死だったんだと思います。小さい子はブレンド土で植えます。大きい方は培養土で植えます。こちらはモリモリになってほしいです。肥料も入れたいですね。花芽の葉っぱを取って葉差しにします。かわいいお花をもう一度。ご視聴いただきありがとうございました。まだまだ植え替えしますよ。チャンネル登録お願いします。ココタニック。